どうしたのそんな興奮してどうしたのトラちゃん、楽しいなそれ。のんびりじゃん。さっきまであんな遊んでたのに。雲が引いてます。昔から針金の類は大好きだもんね。そうやでね。落っこちるからねこの人。本当だよ。すごいね、大興奮だね。どうしたのトラちゃん、針金そんないいの？どうしたのすごい顔してる。珍しいな、あんたがそんな興奮するの。どうしたの？そんないいの針金？子供にしてよ。ちょっとあんた大丈夫なの？すごい興奮してる。紐とかには目くれないもんね。針金の先っちょ行くんだね。こっちじゃなくて。
トラ、お姉ちゃん。